こんにちは、KZP プラスです。動画作成が全然できていなくて、いつも見てくださっている方には、大変申し訳ないです。現在開催中、のイベントに追いつけるよう頑張り、たいと思います。私がプレイや動画作成ができない、間に、制圧戦終わってた、制圧戦ってリアルタイムで参加を、していない間に終わっていると本当、にただ虚しいだけですよね。さて、報酬も全然取り切れていない。中この制圧戦にはミッションが、ありました。レイドボスに200万、の、ダメージを与えよっていう、いつものやつですね。今回のボスは、サガフロのデビルテンタクラーの、見た目そっくりの呼ぶ声かです。この戦闘はレイドイベントなので、5ターンの制限の中で200万、もの、ダメージを与えることを考えての、戦闘をしなければなりません。ヨブコイカの弱点はザン、トツ、イン、耐性は0、0は125と耐性値が高くなっているので今回は霊属性の攻撃技は使うべきではないです。状態異常耐性は全て999。ヨブコイカの攻撃の一つ一つは、そこまで強力だという印象は、ない感じだったので火力に振った、パーティーを組むことにしました。当然弱点をつけるアタッカーを、優先的に選出しました。とは言っても勝てなくて試行して、封印したということはなく、適当に、並べたらいけちゃったくらいの感じ、です。弱点をつけるアタッカーを並べる、ことでクリアできる感じの難易度、かもしれません。全力オータニで挑戦することに、しました。周回してアイテム収集、もしなくちゃいけないのでオートで、回れないとダメですよね。まずはアセルスを選出。ゲンマ集団、偽カウンターを張って、ゲンマ走破、で1ターンあたりのヨダメを増やす、作戦です。2人目はローラ。やっぱ大剣の、スタイルはかっこいい。全力オートでもしっかりヨダメを、叩き出してくれるので選出しました。引いてよかった、かっこいいです。3人目は水水自宅。開幕で大技をドカーンと打ったら、その後は巻き打ちを打ち続ける、だけになるのですが、この巻き打ち、のヨダメがかなり高いのでオッケー。下手に通常攻撃を挟むより継続的なヨダメを見ると高い数値出せてます。4人目は白バラ姫。剣のスタイル、ヨダメに期待して選出したので派、なくて回復係としての選出です。スターライトヒールを継承して、自己回復はブラッドスレイにて、攻撃しながら回復してもらいます。5人目は最終皇帝男。全力応答、でも単体攻撃に特化した動きが、できますので攻撃力を出せます。ハウリングインパクトと戦慄光を使っていくセットです。敵の攻撃への対策などは一切していませんがヨダメを取ることに編成の重きを置いてもなんだかんだで進められていますのでオッケーだと思います。最後何回攻撃してくるだよ、わら。5ターンはちゃんと使えたけど全滅したよ最後に、わら。ただ、目標の200万、ダメージを、与えるというミッションは早々に、クリアできていましたね。それほど、難易度は高くなさそう。周回もこのパーティーでやろうと、思います。私はまだ、この段階で報酬を、取り切れていないんです。プレイがなかなかできなくてね、周回頑張ります。それでは今回はここまで、ご視聴ありがとうございました。